今日開催されたのは能登半島地震被災地の支援について中部北陸9県と名古屋市が話し合う連絡会議です。およそ2ヶ月ぶりに開催された会議には前回欠席した川勝知事が出席し、復旧・復興状況や各県の支援状況などが共有されたほか、今後の対応方針が話し合われました。この中で石川県の馳知事は、被災地の復旧に向け土木技術職員の確保が急務であることや、長期化する復興作業に対し支援の継続を求めました。これに対し川勝知事は、被災地の復旧復興が一日も早く進むことが何より重要です。引き続き被災地に寄り添って全力で取り組んでまいります。この連絡会議をめぐっては、前回川勝知事が会議を欠席して餓死交換会に参加していたことが物議を醸し、県議会の会派が抗議する事態にまで発展していました。